はい、皆さんこんにちは、ピカです。ペルソナ5やっていくよ。オッケー。そしたらまずは行けるところから行こうか。これ左があれなんだな、本当のびっくりマークですな。で、オウムマーク行きたい。だが行けない。スイッチはここにない。よし、じゃあこっちじゃ。シャドウがいる。隠れたい。隠れたい。隠れたい。ゴミの衆です。よし、お前、粘土か。で、君は核か。わかった。ちょっと待って、風反射するっていうのないか。ないな。はい。オッケー。素早いな。よし。まあ、これでいい。はーい。核熱が弱点ね。核ね。一気に決めてしまいましょう。分かった。はい。ペルソナが使うの。いや、核使いてえのになんで。ひってえなこれ。防御だ。はい、行くか。行け。お前が核を使うんじゃ。こいつだ。傷つか。そしたら、あ、こっちにスイッチがあるぜ。どこかって。研ぎすぎ。で、こっちは、まあ行ってみよう。ちょ、待て。いけるか。ちょっと、まずだ。やれ。正体を見せろ。ペリ？どこかに何か。よし、これなんだ、緑色。いけるのか。いけるな。お宝か。え、あれ、あ、通ってきたところが閉じちゃった。仕掛けの違うエアロックが混ざっているよね。注意して進みましょう。分かった。何もない。シャドウじゃ。いけ。暴いてやる。感じるぞ。まあこの2つはいけないね。ここにスイッチがあるわけでもないから、まずここに行くしかないよ。じゃあここにスイッチあんのか。スイッチはここにはない。まあ、こっちからはいけんけど、こっち結局通れるようになってるな。通ってるな。スイッチがある。今あっち側の部屋一つ
っち側の部屋はまた別で行くのか。こういう感じか。まあそしてここが行けるようになったんだな。でここ行って行けねえの。あ、こっちから、こっちからか。こっちだね。こっち行って右行って、あっちも緑色になってるよ扉。多分あそこ行くんだよ。ここ来た時ここ行けなかったもん。オッケー。シャドウいるか。いねえか。いねえな。で、こっちはどうなんだ。いけんのか、まあ、こっちスイッチあっけど、これスイッチ切っちゃったらこっちいけないようになるかな。やってみよう。いけっか。変わらんな。いけるな。シャドウいる。隠れろ。なんだなんだ、ちょちょ、今そこじゃねえだろ。ちょっと今横に移動なんじゃねえのか。ノアールが忘却状態。これを舐めば暗い。どうせなかったか。ペルソナが使えない私なんて。うん、ペルソナ使えんのか。ならお前死ね。オッケー。かけろヨハンナ。待って、こいつなんでブロックなんだよ。ブロックなってた。いつミスか。よし、バトンタッチできる？できねえか。できねえな。じゃあ普通に、普通に死ね。さて、トギス。シャドウ撃破だ。さ。よし。感じるぞ。で、行ってない部屋は、うん、ここ行けばいいんだな。あ、ここにシャドウがいる。すぐブロックだ。シャドウ確認。ジョーカーの判断を待つわ。隠れるんだ。おい、お前そっち側行ったらお前見えちゃうんじゃねえの、お前。うん？いいのか？あ、ね、狙って狙って。うるさい。待て。分かってる。バトンタッチだ。ピカ。ちょっとガードしちゃってるよ俺。ガードしちゃってる。ゴールデンチュース。もう生き返りやがった。くそ。ミスっちゃったな。ガードしちゃってるもんだって。おお、氷反射すんのか。力29、力36、こっちの強えな。力はね、うん、今力一番強いんだった。
やれ。外した。はいはい、そうですね。どうした？スカーッといきます。どうですか？お疲れ様です。よしよし、オートリカバーじゃ。な、な、お、やれやれ。経験値もらえるし。子犬だな、核だな、核だな。うん、クマ、ここ効くのか。ああ、ちょっとは効くな。うん、私に任せて。よっしゃ、手こずってられない。みんなお疲れ。溶けちゃった。うん。いいぞ、いい調子だ。そしてどっちだ？こっちじゃなくて、こっち、こっち、ちょっと待って、どうなってんの？関係ねえか。こっちだよね。じゃあこっち道壁じゃねえか、これ。こっちか、ここだな。このここオウム行かないといけないから、スイッチを切り替えてこなければいけない。うん、ということはこっちへ行って、あ、このスイッチ切り替えてこよう。よし、これでアルファはいけんから、こっちのアルファから行って、でここのオウムね、行けばいいんだよな。 OK。 あ、いい、ここいいんだよ。ここ違うんだよ。違うっていうか、ここを切り替えた方がいいのか。ここもか、いじっとくか。多分こういう感じだろうね。はい、いけないようになるね。ダメです、勝手にいじっちゃう、本当に。よし、あれ、くっいくっちゃくちゃなってきたぞ。待て、くっちゃくちゃなってきたわ。変なとこいじっちまった。いじったらあかんとこをいじってしまったっていうこっちゃ。で、あ、いけるようになってるぞ。何な、まあ何でもいいや。結果オーライだよ。さすがは俺だ。すべて計算づくだったんだよ。宝箱発見で中身をいただいちゃおう。はい、わかりました。宝玉で、で、どうすんだ。どこへ行けばいいんじゃ。あっちか、あっちへはいけんのか。青色なってるね。どうすりゃいいんだ。まあ行けるとこ行ってみようか。こっちしか、こっち行けねえもんな。あ、ちょっと待って、ここまっすぐ行ったらあの部屋に行けるんだよな。ということはこのアルファをもう一回いじってこればいいのか。確かね、ここ、こっちはオウムだったんだよね。で、こっち、こっちか。
違うな。こっちじゃねえか。こっちでアルファを青色にすれば、待てー、どっちもいけねえんじゃねえか。これどっちもいけんわ。どうなってんだこれ。こっちはもういじる必要はないってことだね。そしたらこっちいじっちゃったら出れないようになるからね。で今部屋の状況はどうだ。まだあそこに通路が通ってないな。じゃあこっちのアルファを青にすればいいのか。どうなった。これでこうなったらどうなる。やっぱ無理か。無理なんだね。ならやっぱりここは必要ないのか。ごめんねちょっとね。で緑の扉通ったんだよな。そして緑の扉はスイッチにもなってんのかな。通っただけで変化があるのか地図に。今つながってる。通ってきた。はい消えました。ああなるほどね、わかった。緑の扉通ったらスイッチになってるわ俺。よしいける。で目的の行きたいところもあの緑の扉だから、最後にもう一回緑の扉をくぐるようにしてあそこにたどり着けばいいってことだ。まあ一つ勉強になったね。問題はこっち行くかどうかだよな。こっちから行くの違うの。こっちだよな。通りましたと。どうなる。前行けるのか。行けるようになったね。なるほどね、そういうことね。なるほど。これならまあちょっと考えたら分かりそうな感じじゃ。あこれがあの春が言ってたな、なんか仕掛けがなったよって。で誠もなんか言ってたな。よっしゃこれでいけるぜ。あーひどかった。これでいけんのかな本当に。とりあえずあこの部屋はいけるようになったな。これでいいのか。これでいけるようになったよな。ちょっと待て、これでいって、まあこれでいいんだな。これね、まあ何を迷っていたかといったら、アクティブと、まあインアクティブっていう扉があって、インアクティブっていう扉は、その扉に入ったら、スイッチが作動しちゃうようになってるんですよね。OK。ようやくいけた。行ったところが何もねえしな。まあこっち行けるんだよね。よしお宝まで行ったぞ。
よし。ああひどかった。ほんとひどかったよ。お、ようやく終点に着いたっぽいな。お前の頭でよく来たな。そうだよ。これは何分だこれ。40分近く迷ってたかもしんねえな。ジョーカーの手柄な。スカルはついてっただけだろ。そうだ。オッケー、とっとと盗もうぜ。ルート確保じゃ。これは工場で見かけたパーツだな。ここがその使い道ってわけね。でもこれ何？見た目じゃよくわかんないけど。おいおい、工場見学は後にしようぜ。今はお宝だ。珍しくスカルが的確なことを言ったな。だからは何？シャドウいねえの？ここ認知世界の影響が弱い。セーフルームがあるか。お？落ち着くのかと。よし、セーブしときましょう。対人化に関するものが何も見当たらなかった。そこだけ気になるな。そういえば確かに隠してんじゃねえの。ここまで来たらもう本人締めて吐かせりゃよくね。締めるじゃなくて改心だ、スカル。うん、私もそれでいい。なら、いつも通り予告状を出してお宝をもらっちまおうぜ。いつにするかはお前に任せた。即だ、日がねえんだ、モルちゃん。パレスから帰還せよ。何もねえのかっていうか、ありそうだぞ、なんか行けそうだもん。内側は？あっち側は行けねえの？感じるぞ。感じるぞ。行けないのか今。え、待って。行けなさそうじゃな。なんかこれが箸になってる。箸になってるから今スイッチは作動しないんだよな。うん、よし、そしたら戻ろう。セーフルームから戻るでいい。
よし、引き上げだ。帰りました。いろいろあったけどここまで来たね。何かあったっけ。主にリュウジとモナ、そこ蒸し返すか。あれがな、あれがあってハルと会えたんだからオッケー。ありがとう、みんなのおかげだよ。礼はまだ早い、仕上げが残っている。予告状だったっけ。私はどうすればいいの。タイミングはピカが決めてくれる。あとは集まった時に打ち合わせしましょう。心構えはしておくね。よろしくピカ君。おっていいか。春は初めてな上に相手は父親だ。万全な時にぶっ殺せ。わかりました。よし、どうしたらいいの。じゃ今日はとにかく寝なければいけないんだよね。もうパレスから帰ったら無条件だよな。プレッシャーがすごいね。収まる気配なし。かなりの間焦らせて限界が近いみたい。ハードモード突入。ここまで来たらやるしかねえだろ。春は大丈夫？ありがとう、大丈夫。焦りがないって言ったら嘘になるけど、予告状を出す時間も必要だし、これ以上はまずい。取り返しがつかなくなる前に終わらせましょう。わかりました、キャプテン。あと3日じゃ。まああと3日今日よ、予告状出すなら集まらないとね。どうすんだ。予告状を出すならアジトに集合しようぜ。集合だ。うん、了解。アジトに向かうよ。そうだ、春が全然戦えちゃうからつい忘れてたけどさ、仲間になったんだし、ユウスケやマコトの時みたいに、ほら。ああ、怪盗のイロハ、ね。教えてなかったわね。はい。よろしくお願いします。やる気あんな。と言っても、春の場合、基礎の基礎はもう我が輩が教えてやったしな。他に伝えることといえば、そうだ、フィアンセの彼をやっつけたこと。あれってお父様の方には悪い影響はないの？ん？それは大丈夫だな。私それ実際やられたけど全然平気。そうなんだ。つうか認知症の人間ってやつ、あれ面白いな。春が見てもわかんないほど瓜二つとかすげえ。たまたまだよ。普通はもっと見た目も歪んでる。鴨志田の城にいた私なんてほんとひどかったし、ほとんど露出してたし。すると美術館にいた俺など人ですらなく絵だったからな。
あの、そういえば認知症の私はなぜいないの？どこにいるのかな？ケンと見当たらない理由はまあいろいろ想像できるが、どれも多分聞いて気持ちの良い話じゃねえな。そう暗い想像ばっかりすんなって。そうだ、つうか本人の認知一つで景色も人もこんなに変幻自在なんだからさ、ならさうまく使えば望みの景色に望みの人間がいるドリーム空間とか作れちゃうんじゃね。やっべ、パレス伸びしろあるわ、夢広がりまくるわ。グフフ。まあ今回は相手が悪くて無理そうだけど、グフフ、いつか試してみようぜ。面白そうだな。どうした？というかこんなやり取りが通じるなら改めて教えることなんて別になさそうね。はい、それでは今回はここまでにしときます。ではまた次回予告状出していきましょう。それじゃあまたね。